かいい、電気とかもさ全然違うね。電気すごくない？蛍光灯よ。すごいね、これ扇風機のやつが横についてるね、ボタンが。そう、これこれか。脱げってこと、これから。一回剥がしてね、本当だ。でこっちとこっちもね。え、これから塗装するの？そうだね、そうみたいだね。もともとこの近くに鉱山があって、はいはいはい、その関係で、っていうか輸送するためのあれでもあったし、うんうん、普通に、鉄道として客車というかね、なってたというか。はい。どうぞどうぞ、もう始まってます。あ、なんか地元の駅っぽい。無人駅。私昔こんな感じの駅だったよ。本当に券売機とかもなくて。津山一番街ですね。何これ。駅長って書いてあるよ。もう普段ね猫がいるんだけどね。どこに？あ、この辺にね。へえ。川って書いてある。え、いいよ降りて。あ、いいよもちろん。まあ、鉱山の、ね、資料館があっちにあっていうことで、何度も来たことあるんだけど、うん、はい、じゃあ、はい、言っていい？はい、どうです。今日はあの片上鉄道保存会さんの許可を得まして、特別に中を見せていただけることになりました。普段乗れませんから。いや、やった、嬉しい。うおー、すごい。めっちゃラッキーじゃない？ねえ。最高。なんかすごい。あ、すごい、なんか昔ながらの匂いがする。ちょっと座ってみます？なんかあれっぽくない？千と千尋、ちょっと違う。 あ、なんかでもなんか昭和感すごい。特別ですから。結構広いな、うん、しかもなんかあの席も結構多いね、うん、今の電車よりも多いもん、ね、多いね、新幹線並みの席あるよ。そうね、なんか教室っぽい。しかも、なんかいい。わ、なんかこれとかアナウンス出てくるとこなのかな。ね、でしょうね。電気とかもさ全然違うね。電気すごくない？蛍光灯よ。特別ということで、はい、すごい。どうぞ。この感じ、なんかもうエアコンとかなくて、もう扇風機。すごいね、これ扇風機のやつが横についてるね、ボタンが。そう、これこれか。ほんとじゃ、自分で作動させるみたいな感じなんか。そうだね。で、新幹線っぽくない？13の窓とか。チケットがあったのかな。そうだね、特急券みたいな。へえ。すごい、めっちゃラッキー。国鉄、そうだね、車両室、車掌だね、車掌室、係員の。よいしょ、スピチューブ宣伝して帰ろうで。すごいね、ペイントの塗るってこと、これから。一回剥がしてね、ほんとだ。で、こっちとこっちもね。え、これから塗装するの？そうだね、そうみたいね。タイミング良かったね、うん、なかなか。タイミング、あ、これで削ってあれだね。
おさふねカントリークラブ。昔の。え、待って待って、なんか来た、なんか来た。え、来る感じ？あ、鳴らしサービス。え、すごい。え、来るんですか、電車。え、なんで？びっくりした。はい、ということでですね、歩いて隣の駅まで。今は美咲町なので、吉ヶ原駅から山原駅に歩きます。上をこう歩くことないもんね。ないね。三崎町ということで、もう三崎町とギリギリのラインかな、ここは。でも三崎町、さっきの亀っちも三崎町。うん。三崎町は結構ね、横に長いイメージというかね、あるから。よいしょ。あの第1日曜日が走る日。でたまたま今日はもうペイント作業ということで。ここでお知らせです。スピチューブインスタグラム始めました。ぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。あ、来ましたね。着いた。柳原、柳原駅ですな。駅、よし。すごいね、これ。これ平成のね、初めぐらいまでは走ってたらしいからね。ほんまに結構歩いたな。うん、こっからまた戻ってくるのが、戻るのが大変かなと。結構たまにね、これ見るね。なんか空き地に置いてあったりとか。これで動かしてんだ。これさっきね、乗ったやつだけど。幸福柳原駅。もうこれも多分あれかな、三崎町のあの卵かけご飯の幸福と書いてあったけど。そうだそうだそうだ、掛け合わせてね、掛け合わせた幸福だったね。はい、綺麗、てかすごい綺麗。終点だけど昔はこの後ろまで続いてて、なんとなくなんか電車がと通じとったような感じはすると思うんだけど、わかるかな。あの道がね、この道、うん、スーッとね綺麗に、うんうん、まあ多分おそらくそうかなとは思うけど、埋め立てられたって感じかな。はい、というわけで今日は三崎町のあの一番、東側かな、東側にあるね、はい、場所に来ましたね。このすごい線路の上歩いたの初めてかもですね。あの意外といざ歩いてみて向こうまで行くとなんか変な違和感というか、そうだな、だからたまにはなんかおばちゃんとか見てたりするじゃん。そういいんかなみたいな。でもスイングガールズを思い出した、映画の。いやほんまにすげえ青春を感じた、なんか線路の上を歩くということが、はい、うん、
すげえ楽しかったな、なんか。これ片上鉄道ということでね。はいはいはい。その柳原のね、その鉱山運搬してた、まあその鉄道と、あと乗客を運んだりとかしてて、毎月第1日曜日かなに乗れる感じなんだけど、もう今コロナの関係で無理だということで、ただこうやってふらっと行くような感じ、歩いてね、まあ、今回本当に保存会のね、はい、皆さんのご協力で乗ることができました、はい、本当にバス来ましたね。来るんですね、来るんですねとか、やっぱバスでも来れる、そうね、車でも来る、駐車場あるんでね、うんうんうん、はい、いう感じで、すごいね、もうお散歩コースになってるね、確かにね、はい、ありがとうございます、ありがとうございます、はいはい、ラバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。